こんにちは、チョコバナナです。今日はですね、ずっと作ってみたかった虹色のミルクレープを作っていきたいと思います。材料をここに書いておきます。こちらを用意してください。それでは早速作っていきましょう。まずこちら 20g の電子レンジで溶かしたバターをボウルに入れます。じゃあ、ただここに牛乳 400ml を入れていきます。これも常温に戻した方がいいかなと思います。で、薄力粉 150g を入れます。これ一気に入れるとダマになっちゃうので混ぜながら入れていきます。超やばい。で、卵2個入れていきます。本当はね、牛乳入れるタイミングと同じタイミングぐらいでね、粉を入れる前に入れたかったんだけど、ちょっと忘れてました。皆さんはね、卵を先に入れてください。こんな感じで生地はできました。まあ割とダマにならずにいったかなと思います。結構緩めなのでシャバシャバだなって心配しなくても大丈夫です。ここにね、着色料を入れていきます。緑、赤、青、黄色の4色を用意しました。こちらを使っていきたいと思います。お玉1杯を器に入れて、ここに色をつけて1枚ずつ焼いていきます。赤から入れていきます。で、混ぜてこれを焼いていきます。あらかじめ若干フライパンを熱しておきます。で、油をほんの少しちょろっと垂らしてキッチンペーパーとかで伸ばします。そして生地を流していきます。じゃーん。私フライパンを結構小さめのサイズにしたので、このフライパンの形で丸く焼きます。素早く回して、このまま30秒ぐらいかな、放置します。そうするとこんな感じで色が変わるんですね。このぐらいになると、こうやってフライパンを動かすと生地もこういう風に動いてくれるので、こうなったらフライ返しで裏表反対にしたいと思います。せーの、はい、できた。こんな感じです。片面も焼いて、そしてこれをお皿に移します。1枚目、赤の完成です。これをね、どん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 作っていきたいと思います。じゃあ次、さっきの赤も使えるように生地と赤を少し足して、そこに黄色も加えてみます。オレンジができてほしい。お、いい感じかも。オレンジ色になりました。これを焼いていきます。じゃあ、オレンジも結構鮮やか。今回は2枚ぐらいずつ焼いていこうかなと思うので、これを焼いてるうちにもう1枚オレンジの生地を作っちゃいます。くるっと、じゃーん、オレンジ完成です。はい、こんな感じで出来上がりました。こんな感じで、赤い生地を4枚と紫の生地を3枚で、他は2枚ずつ焼いてみました。これをね、ボウルに入れていきます。シュッと、まあ、縁が足りなくってもね大丈夫です。こうどんどん重なっていくから傘は増えていくので、ここにホイップを入れます。ちょっと入れて伸ばします。こんな感じで乗せたら、2枚目生地を乗せていきます。クリームを乗せて広げていくっていう作業をね、繰り返していきます。ボールがちっちゃかったかなと思ったので、あまりにも大きいボールに変えました。ラップ敷いててよかった。このままね、さっと変えられたので、ちょっとこれをね進めていきたいと思います。はい、次緑を乗せます。それでは最後紫を乗せて、よーし、完成です。そしてここにラップをつけましょう。結構な重量感。よし、これを冷蔵庫で1時間くらい冷やしたいと思います。うまく断面が出来上がってるか心配なんですけど、お楽しみにしててください。今回私がですね、虹色のミルクレープを作りたいなと思ったきっかけがですね、こちらの本なんですけど、ケーキ王子のスペシャリテっていう本です。見たことある人も絶対いると思うんですけど、こんな感じ、めちゃくちゃ可愛いですよね。やっぱり夏といったらね、濃いじゃないですか。とにかく胸キュンを欲してるんですよ、20歳ですけど。この本はですね、女子高生が主人公なんですけど、イケメン、スイーツ、ドキドキっていうね、女子が好きなこの3大要素が詰まっているので、毎日ね、夜私は寝る前に1小節ぐらいずつ読んでいくんですけど、まあ、ニヤニヤしながら読んでおります。私その時にこうハマってるものとか、読んでるものとか、見てるドラマとか、そういうのにすごく影響されやすいので、ずっとねケーキが作りたかったんですけど、オーブンがないとできないなーっていうものが多くて、オーブンなくてもできるミルクレープをね、今回見つけて作ってみようかなっていう感じになりました。ちょっとね、皆さんにも読んでほしいので、ちょっとプロローグを私が今から読みます。私でごめんなさいね。ヒロインはですね、ケーキが大好きな女子高生のみゆちゃんっていう子なんですけど、失恋の悲しみを癒すために訪れた自由が丘のケーキ屋さんで、パティシエ修行をしている学校一のイケメン王子隼人に偶然出会う。これは早くも新しい恋の予感
いやいや現実はケーキほどには甘くない、カラーは噂に違わず超冷たいが、夢への思いは超熱い、学校での恋やトラブルもお菓子の知識で鮮やか解決するイケメン王子と、ケーキを愛する女子高生ミュートの笑いあり涙あり熱血あり恋の胸キュンありの青春成長物語ということで、読みたくなったでしょう。各章もショートケーキとかティラミスとかタルトタタンとかね、一つのケーキをタイトルに編成されてるので、読んでいくとケーキにも詳しくなれちゃうっていうものになってますって感じで、そろそろミルクレープもねいい感じになったかなと思うので見ていきたいと思います。じゃーん、こんな感じでできました。思ってた以上にうまくできてる気がする。断面どうなってるか分かんないから切っていきたいと思います。おー、めっちゃもちもちだ。いい感じ、いい感じすぎて涙出そう、やばい。じゃーん、断面もめっちゃ綺麗にできました。やったよかった。食べたいと思います。いただきます。うん、めちゃくちゃ美味しい。生地に甘みはつけてないんですけど、生クリームが結構甘いのでいい感じです。うん、本当に美味しい。最後です。ごちそうさまでした。こんなにねうまくいくと思わなかったんですけど、結構簡単だったので、皆さんもぜひぜひ機会があったら作ってみてください。かなり映えます。先ほど紹介したこちらのケーキ王子のスペシャリテの試し読みの URL を概要欄に貼っておきます。小説が苦手な方もね、こう少女漫画を読んでるかのようにスラスラ読めて楽しい作品になっているので、ぜひぜひ読んでみてください。それではチョコバナナでした。バイバーイ。